皆様、こんばんは、イーリスです。ご覧いただきましてありがとうございます。短い動画になりますが、イーリスのエンジェルチャイムをお届けしたいと思います。はい。連絡を待ってるあなたへというテーマで、はい、連絡が来ますようにお祈りをさせていただこうと思います。はい。では、いきますね。はい。最後までお聞きいただきありがとうございます。必要な時に何度でも聞いていただけたらと思います。はい。ではまた次回お会いいたしましょう。失礼いたします。